あ、しまった、携帯忘れた、終わった、命が大丈夫今のさっきから普通に病気じゃない？いや、娘の風邪で4月中風邪で、ずっとそうなんだ。託児所に預けたら1年間は風邪ひくんだよ、子供は。あ、そうなんだ。え、どういうこと？洗礼食らったの？いろんな人と会うでしょ、子供は。免疫持ってないから風邪ひくのよ。へぇ、そういうもんなの？そういうもん。でも、それはそう。ゆめちゃん、あれ聞いたことあると思うね。はい、風邪ひいてる時に一番いい食べ物は？おかゆとかですか？そう、ニンニクだよね。待ってるやん、もう。めちゃくちゃ待ってる。答えの前に待ってるやん。ブーン。ラーメンができました、どどーん。という声が東京から聞こえてきたので、はい、これだね。大丈夫、これみんなメインチャンネルやってる、はい、うちだけサブチャンネルいや、皆さん分かってくれます？メインでいきなり味噌菌がってやったらおかしいでしょ。なんかちょっとね、要所してるから出過ぎちゃう。それおかしいでしょ。うん、てつや出てたしね。出てたね、ヒカさんがね。出ましたよ。まあ、俺らの都合が合わなかったんだよね。わざわざ岡崎まで来てくれたんでしょ。そう、申し訳ない、ヒカさん。なかなか俺らゴールデンウィークでね、ね、住んでたっていうのは申し訳ないですね。ちりぢりだったから、俺らが。なんと、このスタジオにみんな分送ってくれたもん。みんなで1個と思ったらさ、1人1個あるんだよね。1でかい、これ。これはでかい。これ6個並べるのなかなかないんじゃないかっていうか、でも俺はないんじゃない。あれない。そうかそうか。てつやはあれだよね、家に。これは直接もらって。これ、ほら、あとは入り口に1個あって。入り口あるな。もう積んじゃう、縦積んじゃうんだから、こんな。すごくない？でかいってな。でかいな。さすがに迫力。立派やな。これ中身空っぽしてカップ作者やな。うわ、すげえ。あー、中身が。これは他のユーチューバーに負けないサムネイルが出来上がるんだ、ね。こんなにでっかいカップラーメン作ったらお腹いっぱいになっちゃうんだよ。このサイズも欲しいよ。普通にね、作ったら面白そう。何リッター必要なの、これで作ったら。私、お湯沸かせないから。赤ちゃん、お風呂入れるもん。入れる、これ。よし、来た。キキンだね。あー、すごい。うわー、あーすごい。味噌菌が、これで、届きました。あと一個欲しい。よいしょ。はい。うわー、いただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。味噌菌まだ食べてない。はい、食べてない。だって、え、発売今日。なんかコンビニ並んでるんでね。だってあれでしょ、深くは喋れないけど転売とかめっちゃされてるもんね。あ、そうなんだ。なんなんだろうね。別にコンビニ歩くない、多分。いや、なんかね、普通に買えばいいのに、なんで売れるんだろう、転売屋が。まあ、売るっていうか、出すのはタダだからじゃない。でも、結構買われてるんや。買えない地域が。東京とかだともう買っちゃうんじゃない、売り切れてんのかな。ラーメンを作りたかった。シーマシレット作りたかった。開けちゃいますよ。まあちょっと、はい、じゃあまあ代表でちょっとこれ、じゃあどこしますか。1個でね、これ、あ、これ開けますね。これにしよう。みんな分かるね。はちゃんとね、開けたんだ。いきますよ。オープン。ブブブ。あー、嬉しい、これ。あ、一人一人。これは嬉しい。嬉しいね。 T シャツとぬいぐるみと、ぬいぐるみあるんだ。手書きで一人一人にやってんだね。あれすごい、いい。この商材。ヒカキンさん、僕サインもらってないです。ヒカキンさん、色紙僕もらってる。あの、手渡しだったからかな。あ、味噌菌ステッカーあんじゃん。これ、まさかのこれ、サインじゃなくて、ヒカキンっていう。あ、確かにね、逆にね。いや、でも、ヒカキンさんだってこれ、結構いろんな人にね、渡してたじゃん。北内ブロックの指導も能力だよね。すごい。っていう発音ある。急に北内、北内、北内。濃厚味噌。じゃじゃん。あ、さろか。ね。さん。お。うん。この素材。あ、結婚。言われてる。結婚したことね、知ってくださってるの。あら。それだけでありがたいですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。で、これが。これってなんかパスタみたいにいろんな形あるのかな。あれ味噌。あ、あれ。なんかスナック菓子の素材あんまり見ない。に絡むやつね。梅丸。あ、ゾロ目配信。ナイスですね。とろめないし、ありがとう。よかったら食べてね。これ恥ずかしいんだもんね、百人さん聞こえて見せ、確かにね。メッセージってあんま見せないもんですからね。心がしまってきます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。これが諏訪にちょっと食べたいです。食べたい食べたい。個人的なおすすめがね、飯の方だ。うわ、出た。
そうなんだ、飯なんだよね。飯がね、あれラーメン作りたいって言ってるの。ラーの方で行こうかな、さすがに。ラーはちょっと両方食べた身として飯を食わしてもらおう。そうなんだ、ラーにちょっと行くわ俺。ちょっと飯はさすがラーだな。そっては食べよう。結構な重量あるんだけどね。麺がめっちゃ多い。次ラインになるのうまいな。味噌の次何かな。どうやってやるんだろうね、このヒカキンさん。どこから考えてんだろうな。やっぱ1年前からやってたプロジェクトと、あとやっぱあれじゃない、もうとにかくこの言い方難しいけど抜かりない、抜かりなく盛大にやる、うん、やっぱ我々ちょっとさ、そう透かしちゃうよ。そう透かしたはなんか透かさないこと、透かし抜かりが全くない、ね、活動休止からも話題になってそっからだもんね。すごいよな。あ、これあのちゃんと米がビタビタになるように、あのこうないよね、はい、なんでいいんだよ。透かさないこと大事だからね。透かしちゃうじゃん、透かしちゃいけないよな。5分、これ出た時にさ話したじゃない、俺らも1年前から準備してなんかやるかみたいな。あ、いや言ってたわ、言ってたね。1年間仕込んでなんかしょぼいものやろうって言ってたのに、で1年後に CM 作ってやろうっつって、で売ろうって話してね。よしかないのこれ。ケバブやってね、ずっとケバブが作りたかった。まあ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 、どこ行かない味に。まだこの味噌は日本のさあるけど、ケバブもうトルコやで。大体1年かけないと。でもこれ八丁味噌飯とかだったらさ、そのバージョンだったらね、ヒカキンさんの味噌菌奪えるかもしれない。確かに白味噌、確かに白味噌だもんねこれ、うん、いや俺ら赤味噌口だよ、大丈夫かな。そうなんよ、うん、でもこれ果たして美味しいのかとかそういう次元じゃないもんな、うん、うまいに決まってるからね、日清さんね。確かにうまいに決まってるんだよな。人生が変わりそうな日もラーメンを、こんなに安心感のあるラーメンはないな。確かにラーメンってやっぱ俺らもできたよなって変な話ね。まあでも俺らはね、逆に幸男さんとかいるから、うん、手出しできない領域だよね、まあ、やっぱそうだよな、身近にいると。身近に飲食店やってると変なことできないな、やっぱりな。なんだろう、我々だったら何だったらうんうんうんってなるのか。でもラーメンが一番多分、まあね、イメージで言ったらそうだよね、うん、ラーメン本当に好きだしね、みんなチャンネルのね、トップ10的にもあるから本当に好きそう。でもまんじゅうとかじゃない、まんじゅう、俺らそれストーリーあった。まんじゅう一番ダメだろ、歴史がありすぎだろ。あれだからマジで五平餅が一番ちょうどよく入れる。透かしてるってそれは。いやだからさ、あの透かし、抜かりしかない、透かしと抜かりの頂点ずっと五平餅が使ってる。作っとけって。でも実際作っとけメンバーからのコメント、作っとけ。実際味噌使うのはでもありだよね、俺ら。あり、赤味噌の何かだよな、うん、味噌だれとかなんかタレとか、ね、もうやってんじゃない。コーヒーはね、コーヒーでもうやってんじゃない。あ、まあコーヒーはそうだね、コンビニで売られてるくらいだから。なんか東海オンエアでやるとしたらっていう。そうだ、昨日楽楽行ったらグイーンって言ったら、あードーンって今コーヒーボトルが配布されてる。配布もうしらって行ったんです。久しぶりに楽の湯行ったら、楽の湯行くんだ。久しぶりに行った。お好きなのね、楽の湯。いいよ、楽の湯いいんだよな。いい本当で、あーどうぞってやると家にいっぱいおります。ありがとうございます。人生無限だもんね、楽の湯は。逆に俺ただだもんね。ただね。いや、いや、いやあれ恥ずかしくて使えんの、永久会員じゃん。俺めちゃくちゃ使ってるわ、これ。どう、はい、せっかく君もらったのに使えてないな。忘れちゃったけどね、いつもは。行きたい。逆にもう、こんにちはってなる。私本当いいの使わなくて、いいんですよ。いやでも恥ずいね、確かに。恥ずかしいと。なんかあんな立派なされちゃうとね、もっとレシートぐらいペラペラな人。待って待って、楽な話どうでもいいよ。できたんじゃない？いいかな。もう取ったかな。うん。測ってなかったけど。取った。取ったで。思います。大体で。大体遠くの人たちと喋って楽しくて時間早く進むからな。もう経ってんねんな、多分。これは快感。ラー油。これは絶対入れなきゃいけない。おー、赤い、うわー、来た、わー、来た、赤いの来たよ、これ味噌菌。いやなんか菌っていう言葉いいな。見たことないな。いや、でも蜜か、俺も。はい、でも蜜か。何、丸蜜とかさ、丸蜜、味噌蜜、うん、都市味噌、失敗やん。ご飯食べれないから、ちょっとこの麺っていうのは主食になりうるんでね、今後の人生を支えるかもしれない。これうまそうやな、ね、香りが完全に締めのね、味噌ラーメン、そうなんや。確かにこれ食べんね、この白味噌のラーメンは、うん、もう北海道行った時って感じだね、ほんとに、うん、いただきます。いただきます。いただきます。キクラゲ入ってる、キャベツとキクラゲ。
味噌が熱いね。あ、うめえ、うん、うまい、うまい、うめえ、うまいよ、うまい、あ、うまいな、こりゃ夜食っちゃうな、うん、もう一つニンニクもちょっと感じるかもしれない。うん、しかもお米食えそうな味さ。おいしい、あ、うまい、うわ、米うまそう、米も、うん、うまいよ、米すごいぞ。うん、うん、あ、うめえな、マジで、うん、麺重いね、余裕でうまい、うん、ちょっと飯も食いや、これで、これ、これは、あれだな、ウーロン茶が最高にマッチするわ、うまっ、うん、あ、ご飯美味しいね、麺も、いや、麺も、我々普段食べてる味噌と違って甘いな。確かに、てっちゃん米の方が好きなの、ちょっと分かる、あー、米ね、これもいいな、おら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 、米のがなんかニンニクをドカンと感じる気がする。なんか味を感じやすいよね。あー、米派かも、でしょ、でしょ、うん、これにお米ぶち込んでもうまいだろう、うん、うわ、同時にね。何やります、としみつは。え、としみつ何やります、1年後に、うん、ずっと五分餅が思いつかないな。本気で五分餅やったとして全国のコンビニさん動いてくれるのかね。どうやって売るんだろう、保存のず、やかなかんもんな。そしたらもう、コンビニ騙すでね、東海岸と作りました。東海岸作りました。いいじゃん、ちょっとスナックのとこ置いてもらう。おもろいけど、ね、あ、中にこうやって全部その、おもろいやん、急店員が焼くってこと。確かに別にね、いよいやばい、並べなくてもホットスナックで期間限定置いてくれるの。肉まんのやつとかあれ夏中使ってないんだろうしな、うん、な長いもんありそうじゃない。コンビニ展開で一つの夢か。これ職人さんがずっと横にいるんだ、食べてる緊張するね、ちょっとさすがにね。さすがにご本人がずっと腕組んで横にいるの緊張するよ。ラーメンみたいな感じ。緊張するな。なんて言ったら怒るだろうね。なんて言ったら怒るだろうな。ギリギリとか、怒らないギリギリ、怒らないギリギリか、あの空気で。あー、マジか。マジか。東海地方の天才って言われてたもんね、ですよ。また甘えてんぞ。あの人どんだけ持ち上げた気がするんだ。世界一のゲームまでね。世界一のゲームの天才とね。恐ろしい、本当に。で、じゃあなんか作って届けに来てる職人さんとこ。さすがにちょっとそろそろ変えそうかな、何か、うん、届ける目的で作るんだ俺。ヒカキンさんに届けたいっていう、あった時にね、ずっと届けたかった。ちょっとやっぱ QR、 自分の曲ができた時に QR とかやった方がいいかな。まだせんべいに QR 入れて渡すんじゃなくて、いやもう聞かせに行った方がいいと思った。野球ボールに QR コード渡す、スピーカー持ってってちょっと横に行ってピッて言ってよ。どうですか。どうですか。そう、なんか俺がやるってなったらめっちゃうざく見える。逆で考えればいいよ。確かに、なんで逆だとうざいんだろう。どうだろう、新聞してるの前後輩じゃない。結構いいな。曲の出前やってほしい。曲の出前、曲の出前さ、ウーバーソング、ハマった人いたよ、ここにウーバーイーツみたいにね。この曲でーす。じゃあ一曲やって帰りますね。じゃあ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 、この近辺に今一人いますとかね。ギターがこうやってふよふよしてる。持ち曲800曲みたいな。カバーできる流しのね。いいなぁ。今回はでもなんか作るか。とうとう唐揚げラーメン以外で。なんだろう、なんだろうね。唐揚げとラーメンか。まあ唐揚げは唐揚げとしてラーメンですね。ラーメンってすごいなぁ。愛されてるもんな、ラーメン。やられた。フィッシャーズはグミか。グミ、フィッシャーズ、お金グミ、あとバスボムじゃない、うん、あー、バスボム、あー、入浴剤もやられちゃってるしょ。バスボムとな。なんで身内にやられてんじゃん。普通にやっぱ自分の好きなものから考えていくと、ラーメン、食べ物か、甘いものまだあるね。お菓子、デザート、アイス、シュークリーム、あー、グミか、ガトーショコラ、フォンダンショコラ、いやー、ストーリー性がないよな。確かにね。いや、たい焼きか、やっぱ哲也見ると白いたい焼き。ああ。常に外しを求めてからいけないんだな。たい焼き別に外しちゃうぐらい。
俺が好きな白いタイプだ。白か白かドラ王道の甘いのさ、プリンとかプリン、ああプリンチョコプリン、チョコ空気通同じ味のプリンが出来上がりそうだな。まあソフトプリン、アイス、アイス、うん、アイス、アイス、アイス、僕は今やがアイスを作りました。いや違うな。いやもしかして意味がわからんっていうのが本当は意味あるんじゃん。まあてか味を反映すんだらさ無理だよ。6人の好みの味を反映するよな。どうせ6食提案されるしな、そういう時ってなるとフィッシャーズみたいにお金組みたいな、うん、なんかループはコンセプトっぽいから、ね、フィッシャーズのお金組みでもちょっと不思議だな。なんかどうやって生まれたんだろう。真空みたいなやつだね、真空みたいな、うん、ちょっと小学生向けって感じだね、うん、ランダム性があってたくさん買いたくなるからずるいな。多分自分たちがめっちゃストーリー性を求めるからほとんどものがいやこれおかしいかってな。俺らが自分に対してのハードルがマジで激高なんだよ。激高なんだよそれは間違いない。俺はキューチップス、俺たちなんてって絶対思っちゃうもんね。なんで俺たちはこれやるんだろうが最初に来ちゃうからマジでこれです。黒ウーロン茶、お茶、ウーロン茶、お茶、東海オンエ茶、いいオンエ茶いいだろ。東海オンエ茶かわいくね、ちょっとかわいくね。お茶、名前やば、お茶売りますでも何でもよかったらお茶買わん。東海のまあそうですね。でも消費者の気持ちになってきた時にさ、お茶ってなんか安定感を求めるものじゃん一番、うん、絶対いつものでいいやってならんまあでも俺はあるけどみんなそうだからね、お茶ってまあでもなんか、うん、まあ何でもいい感はあるかもしれない。お茶だったら逆に言えばそういう、まあでもこれ1個じゃなきゃダメってもんじゃないから、うん、まあでも2本ぐらい買ってくれると思う、うん、定番とオンエ茶買おうかな、うん、だからそう染めてる人は意外といないんじゃない。うん、決定お茶、お茶でお茶で決定じゃん1年後に CM が流れますよ静岡と作り出した静岡遠征積んでるとこでしょ。なんだ緑茶、黒ウロン茶作る、黒ウロン茶作る中国出ちゃう、飛んでくれ。赤ウロン茶ストーリーあるやん。赤ウロン茶、赤ウロン茶で奇跡の香りを見せたやつあるやん。赤ウロン茶ってだからなんかないかな、面白いなそれ。福建省までいかなくてウロン茶ケイちゃんが飛んでくれるんだ。あっちいな、あっちいなこれ。ウーロン茶抽出物、ずっと黒ウロン茶いいな、ウーロン茶。ウーロン茶の中にもなんか種類があるのかな。あるんじゃない。ウーロン茶はウーロン茶なのか、本当に高級かどうかみたいな。黒って何なの。でも双剣美茶ってあれ合成合成合成で、そうできなくそうなんだけどか。双剣美茶は東海オンエー茶みたいな。うん、どう考えたらやっぱすごいよね。ヒカキンって名前の使い勝手ですごい。いやすごい、なんかもう本当にブランドだよね。ね、考えるたびに東海オンエアの使いづらさ半端ないもん。ヒカキンってヒカキンってすごいよね。うん、四文字が強いな。ね、だからなんとかオンエアになるんだよねきっとね。くっつけましたね感出ちゃう、強まるよね。もうキーはなんか後ろがあんまないんだよね。そうなんだよね。すごいことよ。そこまで見据えていたか。味噌オンエアだったと俺、うん、味噌オンエアね、横文字使いたくないね、うん、味噌放送中とか誰か分からんよオンエアとか使わないんじゃないタイトルに。そっか、うん、でもパッケージにさ6人のとさ30歳のおじさんが6は多い、やかましい。6は多い、1人でいてくれって感じ。パッケージ分けするんじゃないこれ。年齢はむしろむしろ OK は多いほどいいけど人は少ない方がいい。まあ我々のなんか今後の展開を考えさせられる一杯でした。そうですね、はい、めちゃくちゃ上手なんだよね、ヒカキンさん。やっぱりすごいよな、勉強になります。何触ってないの最近。 US に出なかったのか確かにUS どうでした。楽しかった、楽しかったです。楽しかったかな。いや、あんまりね、やめとこうぜ出てないやつはどうでしたかって一番良くないな確かにね、冷やかしに来るから、冷やかしにから出てよ、甲子園出てたんだからね。いや、そうだ、だってフェスと甲子園だね甲子園出んなありがとうございました。ごちそうさまでした。